眼科医の平松です。今日は緑内障の手術で、なかなか良くない方向に転んだ人の、流れについてお話しようと思います。これいただいた質問なんで一応お答えします。ただ、だからといって手術を絶対避けようとかってあんまり思わないでほしいんですね。手術を進めるということはこういうリスクもあるんだけれども、にも増して放っておくあなたの状態としてはあまりお勧めできないということが言えるわけです。医者としてはこういう不幸なケースというのは少なからず経験はしています。なんだけれども、その可能性はあるけど、ほっといたらもっと厳しいよねという、そういう感じなんですよ。という前提でちょっと聞いてください。一つ、眼内炎、感染症ですね。トラベクレクトミー、手術をして、順調で眼圧も下がって、視野も進行しないね、よかったね、と思って10年ぐらいして、突然、あれ？右目が見えなくなったみたいになることがあります。で、その時に早めに眼科にかかってくれれば、比較的落ち着くことが多いです。一方で、突然見えなくなっちゃったんだけどどうなのかなと思って、数日放っていくとか、そんな感じになっちゃうと、もうなかなか治療が難しいです。そうなってしまうと、感染症がすごくひどくなって、もう完全に失明に近いとか、そういうような状態になることがあります。はたまた手術をした。一応、眼圧は下がってるみたいなんだけど。でも、視力は下がった。こっちのケースの方が多いですね。これは何かっていうと、眼圧を下げることによって、眼球の状態が変わり、乱視が出たり、なんとなくの見づらさ、はたまた視野が欠損する。それによって見えなくなるんですね。もともと1.0あったのに0.5ぐらいになっちゃった。手術なんかするんじゃなかったなって思うわけです。ただ、眼圧が下がればその進行を食い止めることができるわけですよね。もちろん視力は0.5になったんだけど眼圧も下がらない、こんなパターンもあるわけです。じゃあ、その確率が高いかって言われると、正直言って高くはないです。でもゼロではないですという感じなので、一応そういうこともあることは念頭に置いていただいて、それでも、ほっとくのはちょっと厳しいから一応お勧めしてんですよ。正直言ってこっちも手術したくない。もちろんね、手術好きな先生います。何でもかんでも手術って言う先生もいます。そういう人はちょっとなんかと思いますけど、まっとうな緑内障の専門とする医者は、できれば手術はしたくないなって思ってるんですよ。全然ハッピーじゃない、お互いにね。苦労はするし。でもって、ね、急に何か起きることがあるので、突然、日曜とか、になんか治療が必要になったりすることもあるわけですよ。なかなかね、大変ですよね。ということで、お互いしたくないんですよ。なんだけども、このまま放置しておくことがあなたにとってあんまりメリットにならないよねって思ったら、おすすめしてるっていうのが正直な感想なんですよ。それはちょっと分かっていただけるといいかなっていうふうに思います。ちょっとね、今日はね、極端な例を挙げてしまったんで、ちょっとそれで怖くなるって人もいると思いますけれども、ちょっとそこら辺の背景を分かって今日の話を聞いていただければと思います。よろしくお願いします。